ザキちゃんです。ケンちゃんです。ゆうちゃんです。いくちゃんです。まっちゃんです。僕たちの遊び場。今回は 2.5 次元裁判ということで、ね。はい。知ってますかこれは。ない、もちろん。でもまあ、イクミとゆうたろうにはきっとないだろうね。イクミくんにはあります。え？え？で、ゆうたろうが今日。はい。マジっすか？遊び場、好きすぎる事件。なんか嬉しい。穏やかな。見分けましたけど。求めてないと穏やかな事件。非常に怒ってます。非常に怒ってる。いくみくんと、はじめましてが、翔太郎くんと野球をやった時なんですよ、うんうん。で、バッティングセンター行って、バッティングちょっと見といてもらっていいですかっていう、いくみくんと翔太郎くんに言ってたんですよ。でね、バッティングのブースがあって、で、後ろに立つところみたいがあって、で、そこにカメラを設定してたんですよ。動画を撮ろうと。あ、で、フォームとか。そうそう。あ、なるほどね。で、ピーって録画をして、ガチャって入って打って、もうパンパンパンって結構いい当たりでた、うん。で、どうでしたって聞いて、ああ、よかったよ、よかったよ、みたいな。なんか返しが薄いなと思ってたんですよ。で、動画確認したら、ずっと後ろで翔太郎くんと二人で遊び場見てるんですよ。しかもなんか、お前がムカつくからやって、そういうことから。俺がやった翔太郎のものだ、ね。そうそうそう、なるほど、俺にだけ様子がおかしい、有沢翔太郎。最近態度でかないって言って。最近態度でかない、お前がムカつくからやそれ言うわあれをね、2回ぐらい戻せる。それそんな戻すと思いながら、まあでも初対面だし言えないよね。言えないですよ。次の打席入ってで、こう打って帰ってきたらまだ見てるんですよ見てんの。しかも俺が出てきた時になったら遊びを見てると止めるんですよ。バレてないと思ってるんですよ。いや、我々としては嬉しいことだけどね、さすがに祐之介の方も見とかないと野球の大会もあるわけだから。そうですよ。でもバッティングはね、めちゃくちゃね、良かった。見る必要ない。もうない。バッティングでも活躍するの見えたから見ててもええわ。逆はどうだった？イクミがやってる時に祐之介と翔太郎は何をしてる？もちろんちゃんと僕は見てました。あ、見てた、うん、確かに動画見たら、イクミ5番タイプやなみたいな、3番タイプやな、分析とかして、あ、ちゃんと見てくれてる。見てくれてたんですよ。それじゃあイクミちょっと悪いね、うん、でも遊び場はおもろい。見ようって言い出したらどっちなんですか？アリさんか。そうでしょうね。いや、また話題上がってたでみたいな教えたら、うん、マジドラえとか伝わらないものまでの勝利君の時で確か、うん、まみんな出すじゃないですか名前みたいな。もうずっと満足そうにって言って、あの時あんた調子悪かった。悪かった。はい、お願いします。まあでも初対面なのにそれは失礼ですよ、うん、ちょっと厳しい。じゃあ、イクミくんおすすめの遊び場の URL を3つ送り、あ、おお、ハッピー。で、もっと好きになってみましょう。感想文も書いてください。感想文も書くの？それそうです。わかりました。URL 来たんだって、ちゃんと見て、良かった点、悪かった点。悪かった点も。僕だったらこうしてましたもん。Twitter でね、一つにつき一つ書けるぐらいぐらい書く。ああ、わかりました。じゃあ他は次誰訴えますか？高橋健介を訴えます。あ、もう、声が違う。公演中一緒に写真撮って SNS 上げていいですかの確認からの返信が遅い事件。いやこれこれね、ちょっとあるあるではあるんですよ。あるな。皆さん公演終わって投稿が早いじゃないですか。早いね。今日はありがとうございましたの SNS のね。それが僕も大事だと思ってて、うん、まあ、ケンスケ君と僕の携帯写真撮って、この写真をケンスケ君これ使ってもいいですかってすぐ送ったんですよ。もちろん待ちますよね。まあさすがに11時まではちょっとあれか、まあでも待ってみるかと思って待ってこなくて12時、わあそうかと思って結局1時ぐらいに自分の写真をツイートしたんですよ。もう意味わかんないじゃないですか。もうそうやな。なんか次の日の朝ぐらいにいいよって言われて、おっそ何してたんだというっていうのをちょっと早くしていただけたらなという。なんでなんでなんで。いや、あのね、 2.5 次元のキャラクターのはチェックに時間かかってまう。キャラクターがしてない動きとかがあったり、うん、髪型があんまり乱って出ると、はいはい、まあ、ヘアメイクさんもいるから簡単に OK 出せないのよね。あ、自分でなってってこと。お前チェックしてたんか。いや、してるしてる。朝までチェックしたのか。いや、もうすごい。1枚につき1時間ぐらいチェックしてる。4枚ぐらいあったからこう4時間かかっちゃう。ちょっと待って、これ映ってみれば。いや、俺はもう特に時間かかるね。てか、あの、LINE で、ゆうのすけの名前が上がってきたときに、まずチェック遅くなるよね。おいだから、写真のチェックをしたいなっていう気持ちはあるんだけど、ゆうのすけの LINE をチェックしたいっていうのが、ちょっと遅かった。
正直写真チェックはめちゃくちゃ早いよ。言うてもんだよ。写真チェックはめちゃくちゃ早いですよ。こうパッて見て、あ、これ、うん。言うてもんてる。まあでも、ただ言い訳をすると、作品の都合上、なんか日替わりネタとかがあって、その日に上げた方がいい写真ってあるじゃん。あ、まあ、そうですね。関係性的組み合わせというかね。そう。でも、ゆうのすけは、特になかったんで、まあ、いつでもいいかな、みたいな。わかる、俺なんかすげえストック写真されがちなんですよ。マジで。で、予期せぬところで優之介の写真上がったりしてると思うんだよ。そう。それ、見返すのめっちゃおもろいよな。うん。俺以外誰が遅い？翔太郎くんも遅いですね。あいつらな。翔太郎くんはね、翔太郎くんの携帯で撮って、そもそも送んないっす。うわぁ。めちゃくちゃやな。うざ。あの、優太郎。うざはやめて。ちょっとでも送ってほしいですよね。やっぱりすぐ。それは先輩後輩関係ないですし、ね。確かに。俺もだって後輩の時、よう先輩と撮ってチェックしてたから、俺はその気持ちはわかるかもしれない。な。さすがでした。これは、うん、結構深刻な問題。そうです、ね。まあ、有罪か無罪ちょっと教えてほしいですね。もちろん有罪です。よっしゃ。作品が関わってますからね。はいはいはい。公演が終わって、お客さん待ってるわけで、あ、今日、ゆのすけくんどんな写真載っけてくれるんだろう。一人なんだ。一時ですよ、しかもそれは。一時ですよ、ツイートして。はいはいはい。お客さんからしたら、なんでこの時間ってなったわけですよ。意味わかんないですよ、今日。終わったら、まあ、いっぱいが来て、時間までには、確認してほしいですよね。なんで俺、その場でいつも聞かんねやろうと思っちゃう。俺のその場ではいいよ。なるほど。これでいいですかで。やっぱその場でね、しましょう。お願いします。これは、自分のためにも、作品のためにも。じゃその場チェックにしましょう。ラその場でこうやって一緒に見よう。撮った側が、いや、ドロップでも何でもいいですけど、送るのはちゃんと送って、先輩たちは後輩に気を使わせないように、仲良くしましょう。いや、せ。ここだけ、しっかり。はい、だ今後、ゆうのすけとの写真が上がったら、あ、今日チェック早かったんだなってみんなが思ってくれるってことですね。そうですね。あと今日はね、ツーショット撮りましょう。あ、ありがとうございます。もうすぐ、オッケーって言うの。すぐ撮りましょう。はい。これはみんなとの約束です。はい。はい、ということで、次回は反撃編が。ね。君はもう声がでかいからいろんな人が恨み買ってますから。そんなに？そこだけやばいと思う。怖いな。これだけでもういくつも思い浮かんでる。マジですか、うん、遊び場漫画家プロジェクト。タイトルは、推し団フィーチャリング僕たちの遊び場。はい。ね、決まりました。もう一回行こうかな。もう一回行く？推し団フィーチャリング僕たちの遊び場に決まりまして、前回ね、学校名を募集したんですけれども、おそれを秋広先生に見ていただいて、なんと決定しました。お早い。早いんだよ。それを発表したいと思います。お学校名はなんと、こういう、こういう、こういう高校、虹に遊ぶ高校と書いて、こういう高校に決まりました。これ虹っていう字なの？虹やバカバカだな今。理由はですね、遊び場らしさが2文字で表現できていると思ったのでということですね。あと響きが好きだからという、こういう本当にありそうってありそうだ。確かに。投稿者はですね、ゆりえちぃさん、うん、ありがとうございます。シンプルにさ、漫画家になってるってすごいな。今この半年くらいずっとそれでやってきたんだけど今こうやって実感してくる。確かにね。どうもこんにちは。すごいな。調子に乗り継ぎ事件。あ、これね、実際にケンスケの鳥さんだと思ってると思います。鳥さんそういう節があると